レオン。レオンって。ねえ、レオン。ここも暖かくなった。暖かくなった？ほんと。よかったね。お風呂つけた？お風呂つけたよ。もう沸いてる。おお。お。今日お外行く？お外行ったでしょ？昼間。もう夜だから今お外行かないでしょ。昼間行ったでしょ。ね、また明日ね。また明日行けばいいんじゃない？こんにちはって。こんにちはっていうの？レオさんがお外行って。ね、嬉しいの？じゃあ。ここここここ。こここここって。こここここ。